途切れ途切れになってる。あ、そうなんですか。途切れ途切れって林さんが出てる間多分撮ってない。マジでじゃあ今どんどん頑張らねえじゃん。林さんの勇姿を。林さんの勇姿を。これだけだったりしてね、林さんの勇姿ありえる。誰も気が回らなかった。あっちで堀さんのやつ多分ちゃんと撮ってるの。堀さんのブログで見て。堀さんのブログ入るかも。入るかも。ナイスリバー。もう一回。皆さんオフェンスリバウンド気をつけて。
ヒロさん頼む。おうおうオッケーオッケー。やっちゃんやっちゃん用意。よい遅い用意遅い。決めてこいよやっちゃん。